僕の心を込めて光が導く方へ抱きしめながら想いを包んでいく。シャイラジオ、シャイラジオ、シャイラジオ。恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。皆さんこんにちは、テレビアニメシャイもみじ山てるシャイ役の下地しのです。皆さんこんにちは、テレビアニメシャイ小石川彦役の遠山奈央です。この番組はテレビアニメシャイ第2期の最新情報や魅力をお伝えしていく公式ラジオです。タイトルコールのところでオープニング流れてるじゃないですか、あららラジオのね、うん、それでちょっと気持ちよくなってちょっと軽く頭振ってたらちょっとふわふわって大丈夫あ、皆さんこんにちは心配でもそれぐらいなんか乗れる曲だなってやっぱ思いますね。ね、かっこいい疾走感あって、うん、はい。その中アニメは14話が、放送されました。そう、昨日なのでほやほやですね。ほやほやでございます。西寄りの風という ね、回でしたけれども、はい、いやすごい A パートと B パートでお話が全然違っててね、うんうん、びっくりしましたよね。私もなんか改めてこう、ま、ラジオだったりとかオンエアがあるっていうので台本を開いたりとかしたんですけど、あ、A パートのあの話ってそっか A パートだけかと思って、なんとなくこう話がなんか濃いからなのか、なんか1話まるまるあの話だったような記憶になんかすり替えられてました。わ、うんうん、かるかも。なんかアフレコの時も、うん、結構A パートをやりきった時になんか今日のアフレコおしまいぐらいな気持ちに、なんかやっぱお話自体も、うん、なんかちょっとまとまってるというかすごいなんか綺麗に、ね、うん、なお話だから、ただ2期の本筋としては B パートからがスタートやでみたいな、うん、そうなんですよ、これもあるからこの回は結構、うん、もう濃い回だったよね、うんうんうん、花輪紅ちゃんの登場でも私、うん、花輪紅ちゃんもめちゃくちゃ可愛かったけど、うんうん、てるちゃんが意外と怖い話好きみたいな、はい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 、あのギャップもすごい可愛くて好きだった。わかります。あ、それは好きなんだ、怖がる系じゃないんだなっていうのがね、うん、前のめりで面白かったですよ ね。私は結構苦手なので、あ、私もね。でもね、ちょっと時空が歪んでるんで直近の天気のことはよくわからないんですけど、まあ暑いとは思うので、なのでちょっといい感じに涼めたんじゃないかなと。いかがですかね、夏新番としてはうってつけのね、うんうん、なるほど、ちょっとヒヤッとしたかもしれないですよね。最高だね、うん。そしてまあ B パートで出会うわけですけれども、愛ちゃんと13話の最後に出てきた愛ちゃんですけれども、はい、皆さんどんな印象を持ちましたかね。いや、なんかさ、アフレコの時はさ、うん、その13話のラストで愛ちゃんが楽しみやわって言ってた時は、うん、結構ディレクションでもこの人がいい子なのか敵キャラなのか、うん、まだ視聴者さんには、まあ、もちろん原作見てる方はわかるけど、アニメから入った方にはどっちなんだろうって思わせたいので、うんうん、なんかこう絶妙なさじ加減で言ってほしいですみたいなことをね、うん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 、言われてて、その怪しい感じもあったんだけど、今回の14話の B パートは、うん、まだちょっとおちょこちょいというか、うん、なんか世間知らずの里のお嬢様っていう感じでね、こう可愛らしい面をいっぱい見られてよかったんじゃないかなと。うん、ギャップがいいですよね、そこのね、うん、私まあ、愛ちゃんもそうなんですけど、愛ちゃんに出会ったコンビニ、うん、あったじゃないですか、うん、ちょっとこう個人的に気になったのが、第1期の3話でデートしたじゃないですか、テルとイコが、はい、うん、でちょっとそこのショッピングモール的なところに行ってたのを覚えてて、だけど今回2人でコンビニのイートインでなんかお茶してるところに愛ちゃんがそのコンビニに来てみたいな感じだったのが、なんかいいなと思って。普通に遊んでる。そうそうなんですよ、ちょっと日常感っていうか、やっぱ自分たちの世界の延長線上にある感がすごいあって、うんうん、なんか可愛いなと思って。確かに。その後なんか、あ、じゃあ駅前行ってカラオケでもするみたいな感じのお話してて、なんかいきなり街に出てなんかどっか行こうとかじゃなくて
一回こう近場で集まってちょっとこうなんだろうなエンジンかけてから行く感じっていうか確かに待ち合わせして、うん、今日どうするみたいなところから作戦会議して、うんうん、街へ行こうみたいなそうあかわいいねかわいいと思って尊いそうなんですよテロイコ尊いんじゃん、うん、そこになんかちょっとなんかあここでこう作戦会議してるのかわいいなと思って見てたんですよね、うんうんうん、なるほどね、うん、素敵やうん、うんそうということでね、はい、もう愛ちゃんだけじゃなくて最後にはなんか男の子みたいなねキャラクターも愛様って飛んできて降りてブワーって空気がなってそうみたいな感じになって気になるところで終わりましたので、はい、第15話もお楽しみにそれでは参りましょう今週も最後までお付き合いよろしくお願いしますこの番組はテレビアニメシャイ制作委員会の提供でお送りしますシャイラジオ恥ずかしいけどパーソナリティ頑張りますまずはこちらのコーナーに参りましょう恥ずかしがり屋のお便りよし来た来ましたやるぞリスナーの皆さんから送られてくる普通のお便りの質問部分が隠されているので、うん、私たちはどんな質問が書かれているのかを予想してトークを進めるというクイズ型普通オタコーナーですシャオラいや気合い入れてまいりましょうやってやるぜ2期からの継続コーナーですのでねこれも本当に2期から聞いてくださってる方は、うん、もう本当に大人気コーナーですこれ、うん、もう本当にリスナーのみんなとうちらのもう清き美しき楽しきバトルなので、うん、そう心して一緒に考えてってくださいちなみにあの2期から聞いてる方に補足をすると、うんはい、私たちはいつも2択を外しますうわ勝率はかなり悪いのでいやでもねこの半年間で我々の成長したところを、うん、確かにリスナーのみんなに見せつけちゃおうぜよっしゃじゃあ行くぞペンネーム水分補給さんからいただきましたありがとうありがとうございます下地さん富山さんこんにちはこんにちはこんにちはよく新社会人に対する質問として初任給は何に使う？というものがあります自分はベタかもしれませんが親に商品券を送りました素敵素敵やん喜んでくれたので良かったです、うん、というところでメールは終わってないんですけど質問がね、はい、この後に質問が来るということになっているんですがでもさ、うん、普通に言ったら、うん、お二人は初任給は何に使いましたかじゃない私もそれだと思いましたねえそれ以外行こう行こうよそれ以外あるむしろお二人は商品券は好きですかお二人は初任給ご今初任給をもらったとして、うん、今初任給をもらったとして親に何をあげますかみたいなあ今だったらみたいなそうはあなるほどねやっぱ初任給何に使ったかじゃないですかストレートに一発目だしね、うん、作家さんもさすがにそんなトリッキーなお便りを選ばないよそう信じたいねこの瞳を見て逆にめっちゃ合わせてくると怖いですねわかんないなキュルルンとした瞳をよし行こうこれはまっすぐ、うん、お二人は初任給は何に使いましたか、はい、私ね覚えてないの覚えな私は自分に使いましたお洋服とか生活費としてその声優の初任給の概念がちょっと難しいんですけどやっぱ固定給じゃないから その、ビビタルというかその最初はねそうなんですよ初任給といえどなんかこう初任給いただいてもそのお金で、うんとはいえその月の生活費をまあ叶えるほどももらえはしないのでそうなんですよなのでやっぱその
普通に生活費の足しにするという形で使ったという感じでしたね。わかる、うん、そうなんだよね。こうまとめてさ封筒でいただくとかでもないし、やったお仕事が必ずじゃあ3ヶ月後に振り込まれますとかじゃない、案件ごとに振り込まれるタイミングが違かったりするから、うん、最初はねなんかこうフェードインしてくるんだよねお給料が。そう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 なんですよ。しかも結構その、まあ、お仕事ももちろん、まあ、ちょっとずつもらえるようにはなりますけど、アニメとかだとやっぱりオーディションがあったりするので、もちろんオーディションにはお金いただいたりとかはないので、はい、なんかねオーディションに行って交通費かかって帰ってきてみたいな感じよね。 その月に ねマイナスですよ。そうなんですよ、うん、そういう感じなんですよ。はい、ということで、はい、水分補給さんはどんな質問をしてくださったのか。よし、来い、いきます。自分はベタかもしれませんが親に商品券を送りました、はい、喜んでくれたのでよかったです。さて、もしお二人が会社員だったら初任給は何に使いたいですか。すごい、私たちが声優ということを組んでくれたメールでしたね。一枚上手だった。あどうですか、会社員だったら初任給何に使いたいですか。まあ、親をご飯に連れて行ってあげたいです。うん、私もそうですね。いや、我々結構直球で行かしてもらってて、うん、結構取りに行ってったんじゃないですかね。水分補給さんは、うん、気を使ってくれたかもしれないんですけど、はい、それが結果変化球になってますよね。でも水分補給さん的にも、うん、まあ、木をてらまず、うん、割とこう我々が打ちやすい球を投げてくれてはいたと思う。ああ、そっか、うん、幸先悪い。面白いこのコーナー。うわ、面白い。もう一つだけ、一つだけ他のコーナーもあるから。ぐー、あー、そっか、いやー、オッケー。初回は黒星ということで。はい、負けない。次回白星にしましょう。はい、ということでここまでです。あー、はい、以上、恥ずかしがり屋のお便りでした。シャイラジオ、恥ずかしいけどなんでもヒーロー。皆さんが誰かを救った、何かに貢献したことなどを、のお話を、私は〇〇のヒーローですという形で募集しています。こちらは2期からの新コーナーです。お、はい、どんな感じかな。ちょっと何や、気合い入れていこう。え、これもコーナー変わったよ。さ、早速ご紹介していきましょう。はい、エイターさんからいただきました。ありがとうございます。下地さん、遠山さん、こんばんは。こんばんは。私は道行くおばあさんの落とし物を拾って届けたヒーローです。うん、そのおばあさんはたくさんの花束を手提げ袋に入れて歩いていたのですが、うん、前を行く人とぶつかりそうになったのか、体をひねったタイミングで花束の一つが落ちてしまい、うん、それに気づかず歩いていってしまいました。さすがに無視するわけにもいかないので、急いでおばあさんの元へ行き、お花落としましたよと声をかけて届けられました。うん、ありがとうありがとうとえらく感謝されたので、この時ばかりはいいことしたのかもと少し嬉しくなりましたと。うん、素敵だ。これはヒーローですよね。え、素晴らしいヒーローっぷりですよ。素敵。メール途中まで聞いてて、途中までなの、お花をなんかいくつか持ってってみたいな話じゃないですか、うん、ヘンゼルとグレーテルみたいになったのかなってちょっと思いました。え、あの花をちょっとずつ一個ずつポトポトポトって落としていったのかなってちょっと心配になりました。大丈夫でした。花束ごとを、あ、そうそうそうです、ポトポトね。そうじゃなくてよかったねえ、うん、でもなんかたくさん持ってたってことは、うんうん、なんかこうそれだけたくさんなんかこう感謝したい人とか、うん、ねえ、いて持ってたのかも、気持ちを伝えたい人がいたわけだからよかったよね。その思いが遂げられた本当にだろうから、うん、ね、
エイタンさんがいなかったら、うん、あら一つ足りないわって悲しい気持ちになってたかもしれないですからね。いや、ほっこりするいいお便りでしたね。素敵、いいですねこのコーナー、うん、次も行ってみましょう。はい、ペンネーム忘れなぐささんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます、僕は人生の先輩としての務めを果たしたヒーローです。ん、妹が受験生だった頃勉強を手伝ってあげました。お、可愛い妹からこれ教えてとか、これどういうことと聞かれるたびに答えてあげて尊敬の眼差しを受けていました。お、妹は無事に合格し自分もヒーローになれたような気がします。素敵ですね。今の妹 CV しもじしのが可愛かった。まあ、受験してるからこんなはずはないんですけどもう少しなんかねピリッとしちゃいそうな、これ教えて、これどういうこと？これ教えて、これどういうこと？このままじゃ受からない可能性ありますからねえ、うん、いやでもさ受験ってさ、うん、私も受験してたんだけど、はいはいはい、やっぱりもう家族もうワンチームになって戦うものな気がするから、うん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 、私もだいぶ母に教えてもらったりとかしてたし、うん、イベントでもねお話しされてましたもんね。そうそう、うん、だからやっぱりねこう教えてくれた人ってヒーローなんじゃないかなって私も思う。うん、私一人っ子なんでお友達の話なんですけど、うん、高校受験をする時に某ファストフード店で友達4人ぐらいで勉強会してたんですよ。で私は数学が本当にびっくり笑っちゃうぐらいできないんですけど、うん、その、勉強会してた時に数学がめちゃくちゃ得意な子がいて、でいろいろこう過去問とか解いてたんですけど、うんうん、そのなんとかな、とあるこう大問3ぐらいのなんか問題をこう教えてもらって一生懸命解いて、うん、その子に教えてもらってたんですよ。これはこの方程式でこうでこうでって言ってもらって、で私塾通ってたんですけど、下地さんは数学が本当にできないからバッサリそうぜなんか絶対にこことここの大門を取るぞという気持ちでここをたくさんやりなさいっていうのを言われてたんですけど、はいはい、そうじゃないところをその勉強会では友達に教えてもらってたんですよ。やっぱり他のも取れた方がいいじゃないですか、小門っぽいやつを。そうです、頑張ったみたいな。そしたら受験の時にそれの本当数字が違うみたいな問題が出たんですよ。でちゃんと自己採点したら合ってて、ちゃんと点数取れて、わすごい、そのお友達はヒーローだなって思いました。すごい、うん、いや嬉しいね、うん、来たって感じだね。やっぱちょっと塾の先生が言ってることはもっともだったと思うんですけどでも自分でもなんか取りたい点数を取りたいと思って頑張ってよかったなと思った記憶が今呼び起こされました。いや大問って難しいもん、うん、小問はさやっぱり解きやすかったりするしさ、うん、でもその1点2点が人生を左右するじゃん受験って。小問も大事だよね、うん、はあ、いやよかった、よかった、ヒーローいるね、めっちゃいます ね。続いて、はい、ひねもす様からいただきました。ありがとうございます。下地さん、富山さん、スタッフの皆さん、こんにちは。こんにちは。僕は道案内を頑張ったヒーローです、うんうん、僕はいつか海外の方に道を尋ねられたらスムーズに案内ができるよう常々イメージトレーニングをしてきました、うんうん、先日自宅の最寄り駅で電車を降りたところでついにそのチャンスが訪れたのですが、お、行き先は聞き取れるものの、うん、乗り換えを説明することができず、今までやってきたイメージトレーニングは何だったのかと心を折られてしまいました、うん、しかしそこで諦めるわけにもいかず、うん、帰宅途中でしたがその方を連れて乗り換えを行い目的地まで帯同することで解決しました。すごいすごい、100回の練習より1回の本番、自身も成長できたいい経験でした、うん、まずさ、うん、心がけそのなんか説明するために、うん、案内するために助けるためにイメトレをしてるというもうハートが素晴らしいなと思いました。わかる、うんうんうん、またなんかね今ってやっぱ海外の観光客の方とかも多かったりするしだ、ね、うん、すごい、いや連れてってあげるっていうのが非常にね、うん、こう、まあ、帰宅途中だったとはいえね、うん、そこまで一緒に連れてってあげるっていうのが
わかる、素晴らしいね、人柄が出ますね。うん、私もさ、そういえばさ、マネージャーさんと2人でいた時に、うん、あのなんか英語で道を聞かれたことがあって、うんうん、で2人でめっちゃわちゃわちゃしながら説明してたんだけど、なんかあのこれは東京に住んでらっしゃる方ならわかるかもしれないんだけど、うんうん、あの新宿の小田急線の乗り換えだったのね、はいはい、ですごくホーム乗り換えが難しいんですよ、うん、なんか何階にもあって、うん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 、なんか5番線6番線はこのホームで、うんうんうん、なんか何番線はこうで、で各駅停車はこのホームにしか止まらないみたいな、はいはいはい、すごく難しかったので連れてってあげたんですね、うんうん、マネージャーさんと一緒に。そう、そしたらなんかその外国人の方も大きいリュック持ってて、うん、でそこに多分なんかベトナムの方だったのかな、めっちゃなんかレトルトのフォーが入ってて、へー、それをもらいました。あセンキューセンキューって言って、素敵ですね、フォーもらった嬉しいっつってそうそうそうっていうね、異文化交流もあったりして、うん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 、なんかいいよね、そういう道案内ってなんかこう一期一会じゃん。確かに、うん、そうですね、ハッピーな気持ちにお互いなれるし、確かに多分向こうのその海外の方にとっても多分日本の思い出のなんか一コマになる気がしてて、いいよね。それこそ今ってなんかスマホだったりとかで、うん、結構こう日本語をこう外国語にしたり、外国語が日本語になったりとかもありますけど、確かになんかまあそこに頼るのも一つの手ですけど、やっぱりこう直接こう案内してあげるって本当になんかこう身を尽くしてこうなんかしてくれたっていう、なんかその国が好きになる思い出ですよね。ね、うん、そうかも、心尽くしが大事だよね。はい、ということで、もうたくさんのヒーローがメールを送ってくれましたね。ありがとうございます。ありがとうございます。引き続き皆さんが誰かを救った、何かに貢献したことなどの話を募集しています。以上、なんでもヒーローでした。シャイラジオ、恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。ナイスコンビネーション。作中にもテルとイコだったり、シャイとエビオだったりといいコンビがたくさんいますが、このコーナーでは皆さんが見つけた最高の組み合わせを幅広く募集しております。ワクワク。打ち合わせの時もね、食べ物とかねとかって言って、ちょっとあのみんなであの飯テロ話をしたりとかしましたけれども、皆さんからはどんな最高の組み合わせが来るのでしょうか、はい、紹介していきたいと思います。ペンネームシーロンさんからいただきました。ありがとうございます。僕が推すいいコンビはバニラアイスと炭酸飲料です。へー、市販のカップのバニラアイスにコーラや炭酸ジュースなどをかけるとクリームソーダみたいになってとっても美味しいんです。なるほど、子供の頃からよくやっています。確かに美味しいかも。確かに、私コーラにバニラアイス乗せて食べたりとか。お家でするの？お家で、いや昔ちょっとしたことがあったなという記憶なんですけど、でもそれがすごく美味しくて、なんかあんまりその炭酸飲料がそこまでそんなごくごくはいけるタイプじゃないんですけど、うんうん、なんか生クリームみたいにこうバニラアイスがトロトロ溶けて美味しかったなって記憶ありますね。いや、これからの時期に最高じゃない？あ、確かに、13話でシャイの、うんね、ファミレスみたいなところでシャイもね、うん、メロンソーダフロート、メロンクリームソーダみたいなの頼んでて、うん、気が合うんじゃないですか、シーロンさん。合うかも、うん、ぴったりだね。うん、いいじゃないですか。これはナイスコンビネーションですね。こういう感じでお便りが届いてくるんですね。わー、なるほど。続いて、おいがつお様からいただきました。ありがとうございます。いいコンビネーションだと思うのは、うん、部屋の掃除と激しい音楽です。ほう、面倒な部屋の掃除も激しい音楽を聴くと気分が乗って続けられます。うんうんうん、気合を入れて掃除したい時などよく BGM にしています。いいかもしれないです。なんか私好きな音楽が結構こうエモーショナルな歌詞とか切ない曲とか
がすごい趣味なんですけど、そういうの聞いてるとそれこそ掃除の時になんか思い出の品出てくると浸ったりしちゃう。エモい気持ちになるんだね。そう、確かにポップな感じの方がいいかもしれないですね。そうだね、うん、シャカシャカこう掃除できるかも。なるほどな、確かにいいかも。なんか奈緒さんは、はい、お掃除苦手？お掃除苦手？ねお掃除をあんまりしないから、実家だからだいたいこの母上がやってくれるので、たまに掃除機かけるぐらいかなみたいな。あ、じゃあその時にちょっとダンサブルなね、そうだね、曲とかだったらいいかもしれないですね。かけちゃおうかな、うん、OK。 母上ありがとう。ありがとう。はい、はい、ペンネームふみちさんからいただきました。ありがとうございます。お、いいですね。いいコンビだと思うのは、うん、うちの祖父母です。あら、もう100点、はい、100点ありがとうございます。祖父は厳しくて僕もよく怒られていました。あらあら。ただ祖母は反対にすごく優しくて、うん、祖父に怒られてしょんぼりしている僕をよく慰めてくれました。その飴と鞭で成長もできた気がします。ということで、そっちのナイスコンビネーションか。なるほどね、なるほどね。いやでも素敵。いやいいですね。いやなんかきっとそのデコボココンビ感が、うん、めっちゃこうしっくりぴったりこうなんか合うんだろうね、相性がね、うん。なんかさ、ちょっと思い出したのがね、はい、あの地方ロケに行った時に、うん、そのせっかくだからなんか美味しいもの食べたいねって言って、うんうんうん、ちょっとなんか奮発してあの、まあ、割烹？割烹まではいかないのかな、でもちょっと素敵な雰囲気のねこうレストランに行ったの、スタッフのみんなと、うん、でその時に、まあ、ちょっと仕事が押しちゃって、うん、あの予定のこう予約時間より押して到着することになっちゃいます、すいませんみたいな電話口でね、うんうん、先に言っておいたんだけど、まあ、そのシェフというか、うん、その料理人さんがちょっとこわもての方で、うん、困りますよみたいな、ガミガミみたいな感じで、うんうん、もうでもこっちはもう謝るしかできないじゃん、すいませんすいません本当申し訳ないですみたいな、で予約の電話してたのが私だったから、うんうんうん、どうしよう結構あのお店の人ちょっとこう怖い人かもみたいな感じだったんだけど、でスタッフのみんなと謝りながら行こうねみたいな感じで言ったの、うんうん、したらあおかみさんが、はい、ものすごく優しい方で、へなんか大丈夫ですよみたいな、ゆるりとしてってくださいねみたいな、さっき予約の電話かけてくれたのどなたなんですかみたいな、うんうんうん、あ私ですって言ったら、あお嬢さん怖かったでしょうみたいな悪い人じゃないんだけどね、うんうんうん、ついちょっと言葉がきついところがあるから怖がらせちゃってごめんなさいねって言われて、多分ご夫婦でやられてるのかなと思って、うん、もうなんかナイスコンビネーションってなって、その職人方だからこそ、うん、もうお料理はめちゃくちゃ美味しくって、うんうん、なんかこうやってこうお互いこうなんかフォローし合いながらお店続けてこられたんだろうなみたいな、うんうんうん、そうですよ、なんかそういうこうなんだろうな、自分にも厳しい方かもしれないですね。だからこそ最高の料理をきっとご主人も作ってらっしゃって、そうなの。あら、器とかもご主人が自分でセレクトされてるらしいんだけど、すっごい芸術的な、これどこで見つけたんですかみたいな、うん、手記とかがすごく素敵で、だからもうなんか納得というか、うんうんうん、いい仕事をされるからこそみたいなのが全部伝わってくるから、うん、だからまた行こうって普通に思った。素敵です ね、 ね、それはナイスコンビネーションだわ、ね、きっとこのデコボコがいいんだろうなっていうのを思い出したお便りでした、うん、はい、あここまでとなりました。はい、なんかね、もちろんこういうあのうちの祖父母ですみたいな感じでも食べ物以外でもいいので、もちろん食べ物でもいいんですけど、いろいろありそう、本当に皆さんがいいなと思った最高の組み合わせ幅広く募集しておりますので、うん、送ってきてください。待ってます。以上ナイスコンビネーションでした。シャイラジオ、恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。シャイインフォメーション、ここではシャイの最新情報をお伝えします。まずは放送情報です。テレビアニメシャイ第2期東京奪還編は毎週月曜24時からテレビ東京系6局ネット他にて放送中です。また毎週火曜正午から各配信サイトでも順次配信中です。続いて主題歌情報です。パスコードさんが歌うオープニング主題歌ウィルシャインと
私たち2人が歌うエンディングテーマ、そばにいるよが本日、うん、7月9日より各種配信サイトにて配信開始となります。ぜひ聞いてね。続きまして商品情報です、うん、原作コミックスの最新25巻が昨日7月8日に発売となりました。ぜひこちらもアニメと合わせてお楽しみください。はい、またヒーローたちの変身アイテムを完全再現したプロプリカ天心輪が2024年8月に発売となります。うん、先週に引き続き今回もサンプルがありまして、今日は坊ちゃんが変身します。お、はい、初めて触った、あれ、うん、そうでしたっけ。そっか、あの先行上映会じゃなくて、あのイベント、うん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 、パッケージイベントの時にしのちゃんにカチャってつけた時、あ、そっか、その時だけか。そう、あの時に大砲って言いながらカチャってしたのが初めてだったから、へへへ。ここのね、ここどうすんのこれ、ここと、お、あ、ここトントンってすんの。ここをはトントンってして、なるほど、ちょっと長めにくっつけた方が、うんうん、ちゃんと音出るかもと思います。てるちゃん、てるちゃんのピンチには私が駆けつける。ついに私も転身できる時がやってきたんだね。はわわ、準備はいいかい。はい、行くよ。私はシャイなので、私もシャイなので元気にシャイじゃなさそうに元気よくみたいな遊びもできますよ。はい、こちら同じもので、天使に一つ買うとシャイの他にもスピリッツのボイスも聞けたりするので、ぜひぜひチェックして、よろしくお願いします。で、最後にテレビアニメ2期放送を記念してオリジナルヒーロー募集&ファンアート企画が実施中です。あなたの考えたヒーローやシャイたちのファンアートを X に投稿しますと超豪華な商品がもらえるチャンス。こちらは明日7月10日が応募期限となりますので忘れないようにご注意ください。そうですね、昨日最新25巻がコミックス発売されて本日、オープニング主題歌とエンディング主題歌が、配信サイトにて配信開始となっていて、はい、明日、オリジナルヒーロー募集&ファンアート企画の、応募期限となりますので、ぜひ、ご確認してくださいね。よろしくお願いします。以上、シャイインフォメーションでした。恥ずかしいけどパーソナリティ頑張ります。エンディングです。番組では皆さんからのメールをお待ちしております。アドレスは shy-anime@onsen.ag、 シャイのスペルは SHY です。また番組の配信ページにある投稿フォームから送ることもできますのでよろしくお願いします。はい、第14回の配信でございました。いっぱいコーナーやりましたね。ね、うん、これでこの2期のラジオのコーナーは1回は一通り、ね、回ることができたんですかね。はい、どれも送りがいのありそうな、送りやすさもあるかもしれないですね。確かに確かに、いろんな日常の話から本当に普通歌にするまでじゃないけどみたいな小ネタも含めてね、いっぱいみんなのことを知ることができそうなコーナーがありましたね。ね、あのメールを送るために誰かのヒーローになってもいいですしね、あ、確かにね、そういうのもいいかもね、いいことは
もうあればあるだけいいから、本当にこのラジオを通して連鎖してったらいいですね。ね、だってさ、人助けするときってさ、なんか気持ちはあるけどさ、なんかあ結構ですって言われちゃったりとかさ、なんかこうどうしようってこう自分の中で逡巡したりすることあるじゃない、けどさ、なんかこういうコーナーがあるから普段はなんか出せない勇気も、ちょっとえいってやってみようみたいな、なんならちょっと失敗してもちょっとネタにしちゃおうみたいなさ、きっかけになったら世の中にすごくいい、なんかこういい波紋が広がっていく気がするよね。え、何最高今はっみたいな感じだ。いや、なんか波紋って歌詞あったなと思って、あ知りたい気持ちでしたっけ。本当いいな、いい言葉だなと思って、そうだ、ね、今ちょっとハッとしました。はい、ということでこの辺でお別れとなります。温泉プレミアムサポーター特典のおまけもありますので、ぜひ聞いてください、ここまでのお相手はシャイもみじ山てる役の下地しのと、小石川いこ役の遠山奈央でした。またね。この番組はテレビアニメシャイ制作委員会の提供でお送りしました。